口向けちゃう。むかついた。何これすごいかわいい。なんか普段私が使ってるものとか好きなカラーリングとか。いやー、It's vegan, right? あの、ヴィーガンクッキーだよ。そう、ベイカーって言って、私の実は同級生がスタートしたクッキーで、きび砂糖を使ってたりとか、米粉だから、いわゆるグルテンフリーのやつ。おいしい。おいしいよね。おいしい。なんかシナモンばかりで。おいしい。本当においしい。レーズンも入ってる。フルーツとかベジとかさ、ランチとかこんなの入ってるんですよ。スタッシャー。残りのクッキーとかも入れられる。そうそうそう。すごい。で、なんかスタッシャーすごい便利で、熱いのとかも大丈夫なの。熱湯とか。え、これ洗えるの？うん。しかもさ、このカラーバリエーションが可愛くない？ピンク。最近出た新しいカラーの。ハンドバッグからこういうの出したらすごいおしゃれ。で、これがエコナワって言って、まあ、もうちょっとスタッシャーよりはこういうふうに底があって硬いから、まあ、ご飯とかお弁当とか、そういうシリコンでできてるから、うん、210度まで OK だって、うん、そうなの。コールドもホットも OK。 これ知ってる？見た。そう、これなんかハーブがいっぱい入ってるんだけど、つけてあって、コーラ。チーズ。チーズ。スパイスのいい香り。ここまで。おいしい。ちょっと果肉っぽいのも入ってる気がする。ほら、唐辛子とか。唐辛子。ちょっとだからそこがスパイス。あと八角とか。へー。そう。この可愛い器たちは、いろんなアーティストたちの、日本のアーティストの、器なんだけど、この人はガラス作家さんで、阿賀町美奈子さんっていう人のガラスの器ですごい可愛い。前回のシティシェッドでも結構日本のアーティストの人たちのもの入れてて、みんななんか新しいアーティスト知るきっかけになるから、そう今回もそういうのセレクトしたんだけど、そうで、一回私これ使ってるよ。使ってる？もう何年ぐらいずっと使ってる。これね、すごい便利。便利だよね。これは何なの？これは何？私と商談何年ってんだよ。これは何？蜜ろうラップ？B-wrap。だからコーヒー、ご飯が終わった後コーヒーラップするってラップして、で、ちょっと濡らして、そうすると柔らかくなるから、で、くっつくの。何回も使えるんですか？何回も使えるの。あとはバッグに入れたり、か、冷蔵庫に入れて、もうそのまま保存できる。で、いろんな柄があるから、なんか冷蔵庫の中もすごい可愛くなるんで。サステイナブルなんだよね。何回も使えるから。そういう意味でもまた可愛いし。Like a kitchen-sized compost. なんかこう外バルコニーとかだ置けないかったりしたら、こうキッチンのさとこにこれあると、クッキングした後にこれ入れて、でなんかこうこれが溜まってきちゃったら、例えば私は友達のそれこそ海の方で畑やってる友達に持ってってファームに使ったりとか、そう結構いっぱいになってきちゃうから。あんまりちっちゃいサイズだから、本当にキッチンのちょっとしたものを入れるぐらいで、あとバルコニーに置いといたりとかね。こんないっぱい色あるとさ、そう、なんかキッチンもさ、そうなの。すごい楽しい。これはシンギングボールって言って、シンギングボールで、これちょっと音出して、なんかこう一回リラックスしたい時に、なんかこういろいろ遮断してちょっとデジオフして、たまにこう鳴らしていい香り炊いてやってるんだけど、最初初めて出会ったのがネパールに旅行した時に、この手のひらサイズのシンギングボールがあって、いつもベッドサイドテーブルに置いて、でこう寝る前とか朝起きた時とか、なんかちょっと5分あるだけで。気持ちが変わるから。マイワールドに入る。マイワールドに入る感じ。そう。こうやって水入れて、でフラワー浮かべたりとか、なんかちょっとクリスタル入れたりとか、インテリアみたいに楽しめるし、あとなんかこうそれこそベース、ちょっと花瓶みたいに使ってもいいなと思って。
すごい可愛くない？はい。そう、なんか石木っていうちょっと洋風の盆栽で、うん、あの私結構植物好きなんだけれど、なんかこういう畳ルームに合うような植物ないかなって思ってたら、この日本で作ってる石木さんっていうところが、なんかこう器の色も選べるし、でこの中の盆栽もチューズして自分のオリジナルの盆栽が作れるから、メディテーションルームにぴったりだなと思って、ね、植物によってなんかこう紅葉したりとか、うん、ちょっと寒くなってきたら葉が落ちてきたり実がなったりっていう、なんかこう四季を楽しむ盆栽ならではの楽しみ方があるんじゃないかなと思ったんですよ。これなんかセージスティックで、前回シティシェッドの時もセージを置いて、いい香り、いい香りでしょ。なんかちょっとセージってなんか香りもそうだけど、どちらかというとその空間を浄化するっていう、うん、そう、なんか前回のシティシェッドでもなんかメディテーションマスターの人に来てもらって、うん、ポップアップで一緒にこうメディテーションってどうやってやるのっていう話から、セージは一つなんか空間を浄化するのにいい植物だから、あのホワイトセージだったりすごくおすすめって話してたから、今回はちょっとシティシェッド復活を兼ねて、あのこうやってお花でアレンジメントして前回よりパワーアップいたしました。レックスデザインっていう、レックスデザイン、一つ一つ一人の女性の人がハンドメイドしてるから、結構なんかそんな大量に作れてないあのブランドなんだけど、なんかだから風合いとかも全部違って一つ一つで、今回このお香立てめちゃめちゃちょっとキュッ、ちょっとキュッ、ネイケッドな女子が栃木の朝農家さんに行ってきて、うん、でなんか昔からあの朝を育ててるあの男性の方、うん、ご夫婦に会って、でなんかこのパロサントと朝スミ、朝スミって朝の炭なんだけど、あ朝をあれ、燃やして出た炭を、うん、あのこうやってパロサントにミックスしたお香で、火につけるとちょっとパロサントのウッディな香りがして、うん、そうなの。これもなんかちょっとメディテートにいいかなと思って、これもお香立てで、あのデスモナイトっていう、そう、うん、なんかね、あのいわゆる環境に優しい素材で作られてるんだけど、うん、あのこれもこうやってこの置いたりとか、私はここにあのちょっとしたあのジュエリーとか指輪とか、なんかベッドサイドテーブルとかに置いて、うん、こうポポポンって置いたりしたりとかもしてるんで、なんかシティシェッドをこうスタートしたのも、うん、なんかコロナ禍 でなんか家で過ごす時間が多くなったから、うん、なんか自分の家でこうリセットできるっていう、なんか家の中で楽しめる自分なりの時間っていうものを、なんかこう YouTube も始めたしシェアしてたから、みんながこう体験できるスペースがあったらいいなっていうので始めて、だからちょっとメディテーションルームは自分の中でもなんか思い入れが強くて、あ、Happy birthday! This one? Yeah. Yes, sir. And this one maybe.これすごい可愛くない、うん、ちょっとファンキーです。あでもアレクサの家こっちに、あこっちの方が合いそうじゃない I'm crazy and unexpected and you're and like I'm Asian today and I'll rust you like コロコロ可愛らしいマッシュルームを育てる楽しさで食べる喜びを味わうセット。マッシュルームとかアレクサビーガンだからちょうどいいじゃん。ちょうどいいです。ちょうどいいじゃん。え、パスタに入れてみたい。あ、いいね。じゃあ、開けてのシャベルでちょっとミックスアップして、ちゃんと大きく育て、ちゃんと自分から育てて大切にして食べるのはすごいいいよね。なんかスーパーでなんか1秒で買ったものじゃなくて、そう、もう We made it。 Yeah, like there's ちゃんと appreciation が入ってすごい、なんかもっと美味しくなるんだ。うん、I think so, I think so。 ちょっと1週間後に2人でさ、ちょっとマッシュルーム会しようよね。リカちゃんお家で植物持ってる？え、もうすっごい持ってるんだけど、なんかもう本当に
もう家中がジャングル的な、まあこんな感じなんだけどさ、でもいつも可愛いおしゃれなポットってすなんか探しにくいじゃない、うんうん、でもこれすごい可愛いな、知ってる、うん、バイオディグレードボーだからちゃんとリサイクルもできるし、うん、その5年後ぐらいにもその土の中に入れても、うん、バイオディグレードボー、そうエコポットね、エコポットだよ、可愛くない、可愛い可愛いね、うん、キッチンカウンターとかにも置いてもいいかもね、うん、あ、キッチンカウンターって最高。次はホビールームを紹介します。 Hey guys! Hey! Good timing! Hey! ちょっと今パズル終わったの、すごい、これ何ピースのやつだ、 100? Wow! 実はこれなんかリサイクルダンボールでできてるパズルで、いいね、そうなの、でなんかね、あの買った分のお金がね、各国の子供たちに寄付されてて、そういうブランドなんですけど、でもイメージもすごい可愛いじゃん。そうそうそう、なんかあんまりさ、こういうさデザイン見たことないよ、うん、で、あとグッドフィットっていう、うん、で、出来上がった後に糊つけてさ、壁に飾っても可愛いじゃん、パズルっていいよね、なんかもうその時それだけに集中するからさ、ある意味 It's meditation みたいな感じ、 It is meditation、 本当にパズル大好きなんです、これ結構大好き、大好きですよ、私寝る前よくパズルやって、すごいメディテーションみたいな、ね、落ち着いてよく寝れるみたいな、リカの持ってるレックスデザインって言って、うん、このデザインすごくない、そうそう、これもそうなんだけど結構前から私使ってて、うん、でなんかさ家でさこう飲んでるじゃん、でマグカップで飲むの好きなの、コーヒーとかお茶とか、で あでももう行かなきゃっていう時にこうやって上につけて、そのままどこでもなんかこう家でコーヒー飲んでる気分で、マーブルデザインもかわいい、でなんか一人で作ってるって、このマブルリングもすごいかわいい、あそうこれ貝殻、貝殻、はい、あとはなんかこの私の友達のかわいい、これなんかあのバリで、うん、あの友達が作ってるんだけど、結構なんか窓ガラスとかこうビーズにリミングして、なんかアースカラーっていう名前で、すっごくえちょっとこれショーンにも似合いそうな、そうなの、メンズも結構めっちゃ付けちゃって、そうですね、絶対似合うでしょこれかわいい、かわいい、ちょっと手伝ってあげない、かわいいえ、見て、来た、かわいい、ちょっと短すぎる、 Oh, this is the legs、 Oh, this is nice、 Oh, that's、yeah. so nice、 似合ってる、似合ってる、なんかお守りみたいだね、そう、なんかネパールでヘアハンドメイドしてて、そうなの、オーバーサイズ、オーバーサイズでユニセックス、すごい、これもこれいろんななんか友達自体でいろんななんかブランド知ってさ、かわいい、 Is this wool? It's wool, wool. Yeah. いや、そう、で、コットンバージョンもあるんだけど、うん、ネパールの女性の人たちが作ってて、うん、だからあんまりなんかいっぱい作れないけど、そのゆっくり自分たちの感じ、一回ネパール行ったことあるんだけど、ネパールに住んでる女性、みんなすごいパワフル、強い、そう、強いし、あと器用だし、そうなんか民族衣装とかもめちゃめちゃ可愛いじゃん、すごい可愛い、ちょっとオーバー、いろんな色があってね、でこれショーンが着てるこれは StoryMFG って言って、あの YouTube とかに結構こう作り方なんか作ってる途中とかもシェアしてて、全部なんか野菜で染めたりとかでプリントがめちゃめちゃ可愛くて、色とかもすごい可愛いんだけど、ちょっと結構カジュアルなブランドに見えるけど、本当作りはこだわってるところで、そうなんです、 Mother Earth、ああ、だから地球守るの全部、ね、なんかポイントとかあるじゃない、そう、そういうストーリー、そうそう、絨毯とかに使ってるんだけど、あとベッドに立って、It's called 傘、Oh, it's like a throw blanket, throw blanket. Yeah, it's cute、so、to put it on the wall, Oh, even on the wall, そう、yeah. as a decoration、yeah. 確かに可愛いな、こっちに、こっちに、ね、いいね、いいでしょ、いい、なんか全然なんか白い壁がすごいライブリーになって。そうなの、普通にブランケットでもしたいし、なんか普通にソファの上にポンと置いててもすごいおしゃれだよね、うんうんうん、アレックスは結構ショッピングするとき素材からチェックするので、ね、なんか私ベースが結構好きで、これ私
ずっと使ってるベースなんだけど、こっちのベース最近見つけて、これはさきはたなかっていうアーティストの。ちょっと可愛い、これ猫。これ猫？あ、猫だね。でしょ？気づかなかった。本当可愛い持ち手の部分が猫になってて、ハンドメイドで。そう。見てよこれ。こういうなんか、うん、均一じゃないデザイン、やっぱりインパーフェクションって素敵じゃない、うん、そう、誰もパーフェクトじゃないけど、こういうちょっと傷跡とか、うん、そういうところって素敵だと、うん、なんか私よく言うのは It has soul、yeah, yeah, It has a story, yeah, yeah. It has a soul In handmade, you know? And then 一個一個違う形だから、自分のなんかこうオンリーワンじゃないけど、うん、それにこうハンドメイドの良さがあるっていう、うん、ね。OK! Hello! 今ちょっとバスルームでビューティータイムをしてるんですけど、ここにあるものを紹介します。まずはこれ使ってる、これはローズクォーツでできたフェイスローラーで、ホリスティックシルクっていう、朝の時は冷たくて、なんかいつもコーヒー、うん、ブラックコーヒーで、あれあれコーヒーだから、そのね、すごい起きてる、あれシャープになるよね。そうそうそう、え、アレクサも持ってる？持ってる持ってる持ってる、ハワイでよく使った。ああ、いいね、うん、でもそのシェーバー、うん、私も今8年ぐらいずっとステンレスが使ってる、あけどピンクは持ってない。そう、なんか意外とさ、ないよね、この色付きのステンレスのやつって、うん、これもエコナワっていうやつで、本当にアレクサも言う通り、こういうちょっとピンクの色は珍しいから、ちょっとバスルームに可愛いエッセンスになるんじゃないかな。なんか、そうなの、これ、あの、何回も歯使えるから、あの、使い捨てとかじゃないから、こうどんどん愛着が湧いてて、自分のこうポーチとかに、うん、こっちの方がちょっとゆるゆる優しいの方が、私ちょっとパーってやっちゃってちょっとソフトタッチでね、うんうん、あ、そしたら肌にも優しいし、ね、これ結構シャープだからね、うんうん、私一番よく使ってるのは、うん、そのトゥースペースタブレット、うん、日本でまだ見たことない。そうなの、あまりないですね。私いつもアメリカで買って持って帰る。そう、だからシティシェットもなんか結構あの日本の人たちが見るから、うん、ちょっときっかけとしてさ、こう最初チューしてね、はい、グングングって砕いて、じゃちょっと使い方見せて一個だけ口に入れてカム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 して、うん、そういうツーブラシで普通にね、うん、洗える。そうで、なんかリフィルとかもできるから、うん、こうなんか容器とかもたくさん使ったりとか、うん、ゴミ私いっぱいになってさ、うん、こう捨てに行くのめんどくさいから、はい、結局なんか何回も使えるものが最近気持ちいいなと思って、うん、And very colorful, so cute. And then こっちもそうだよね。あ、てかリカこれだ。こんにちは。はい。こんにちは。ちょっと可愛いなって見て、うん、すごい。なんかアレクサピンク似合うけど、ヒッキーこの青の絶対似合う。しかもこの厚手なのいいよね。これはやばい、一回来たらもう取れないよ。一回来たら一日中このタオルで。一回来たら取れないね。ちょっと洗ってたの髪の毛、実は。あ、このソーソバ。嘘つけ、めっちゃ乾いてるけど。乾いてた。でも、これすごいいい匂いだなと思ってて、ちょっと。何これ？メイドインジャパンなんだけど、そのか、いわゆるシャンプーのバーム？シャンプー？これシャンプーなんだ。多分オーガニックでソルフェイトフリーなのかな。そうそう、ケミカルとかほとんど入ってないのかな、うん、すごくない？すごい、そういう意味でサステイナブルだね、うん、これすごい匂い。 What is that? The treatmentコンディショナー。なんか結構リンスのバーって硬くて、うん、なんかパサパサになっちゃう、ね、なんかね、まとまらない、柔らかくなんなくて、うん、だからなんかこっちはこの瓶に入ってるチューブ、あーとね、超いい匂いです。これは何の香りだ、シャン、うわー、This is so like、 すごい、It's really moist、 Look at that, moist、 すごいしっとりなんだね。で、これタオル、え、ひかりちゃん、70s 好きだね。好きだね、バイブス、うん、そう、結構こういうハッピーになるカラーリングとか好き、うん、かわいい。え、KGP? KGP is from Portugal。 Portugal! Portugal! Portugal. Ooh.
っぱりちゃんと 100% オーガニックコットンだよね。そうなんだ。すごい肌触りが最高これ。そう、自分のバスルームでも植物とか置いてる。あ、植物とかかけたりとかハンギングしたりとか。You're like good morning my children って言って一緒に朝シャワー浴びてグリーンたちと。ウィー。ウィー。ウォーベッドタイムベッドタイム。イエーイ。ママ抜きしようぜ。ジッキー、ジョーカーある。違う、どっち、誰あ、はい、ヒッキーから、リカの方。オッケー、一緒にジョーカーないか。オッケー。すごい。あ、アレクサ、何か。真剣モードだよ。Does it smell good? これ、いい香りじゃない？すごい。これ、ラベンダー入ってて、寝るときにすごいいい香りで。でも、なんか可愛いんだけど。てか、すごい匂いがコマツ。そうでしょ。すごい匂い。めっちゃリラックスできる。そう、しかもシルクだからすごいです。シルクってやっぱり肌にすごい、ね、肌に優しいな、Yeah, and you take from me. Yeah. そっか、これが… Yeah! I got rid of it! これがじゃあ、さっきの…これと色違い。あ、ほんとだ、なんかすごいいいなと思ったら KGP もこれも多分 100% オーガニックコットンなのかな、うん、すごいね、このプリント、フラワープリントが最高に可愛い、うん、そう、なんかベッドルームにこのね可愛いアクセントになるよね、こんなカラーポップしてる。これもなんかさ、ナチュラルダイしてて、そう、で、お花とかそういうので染めてる、うん、これも、ナチュラルフラワーダイ、そう、これは違うけど、あ、これすごい、これ靴下と同じで、あ、そう、これ葉っぱとか、お花とかそういうので染めてる。これお揃いじゃないよね。そう、おうち同じ会社、同じブランド。I'm not looking. You look. Oh. Shit. Oh yeah. わかった。わあ。キラー。キラー。Cute.No, ババ抜き眉毛だれきた。すごい気持ちいい。なんかね、あの、そう、カンフトボつけてめっちゃ可愛いなと思って、襟のポイントになるから。このさ、クッションってやっぱり友達呼ぶときとかさ、ちょっと一つ積まれたいとかあったらすごい便利だ。Around the table?Row pillow, right? なんかクッションとポンと置く。そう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 。なんかわいい。いいじゃん。お、ナイスアイディア。さっきのラスト。これね、なんかあの、スクっていう、あの、バリで作ってる、ハンドメイド一つ一つ作ってるブランドがあって、行くとね、バンブレヨンでできてて、だからなんか、匂いとかもあんまりつかないから、なんかあんまりこう、いつも毎日ウォッシュしなくてもいいっていうので、パジャマに着たりと思って、で、ちょっとヒール履くと、ちょっとドレッシングで外に着ていけるし、外に出るときとかは、なんかそれでもいい感じになるし、家でこう寝るときも使えるしっていうので、結構気に入ってる。すごい。肌触りが最高。